はい、佐々木と言います。よろしくお願いいたします。今日はですね、スッキリペンギン池飛び込みの件という内容になります。日本テレビのスッキリで那須動物王国から中継した際ですね、オードリーの春日さんがペンギン30匹ぐらいに餌やりをしながらペンギンがいる池に落ちまくったと。それも間違って落ちちゃったとかではなくてですね、春日さんがペンギンの池のこの際のところに立って餌やりをしている様子を見て、スタジオの加藤浩二さんがですね、絶対に池に落ちるなよと、足元気をつけろよと煽ったことがきっかけで、あの流れでの芸人にとってのその落ちるな、要は落ちろを意味しますので、あのダチョウクラブの絶対押すなよと同じですね。でそんな流れですと、その春日さんとしては落ちないわけにはいかないわけです。で煽りに乗せられて芸人としてわざと落ちたと。それもちょっと足が入っちゃったっていうレベルではなくて、もうその全身から倒れ込むように落ちてですね、しかもその流れを3回繰り返しました。その時に池に数匹いたペンギンはですね、まあ間一髪ギリギリあの避けてたので、ペンギンに直接危害はないようですが、まあその餌やりの流れなので、ペンギンはそのやっぱり餌に集中しているところで、そのいきなりでっかいおっさんが倒れてくるわけなんで、まあかなり危ない状況だったことは確かです。まあそんなことでですね、動物園側が番組に対して厳重抗議のコメントをしたわけですね。でそのコメント内容はですね、ペンギンビレッジからの中継について事前打ち合わせになかった状況でタレントの方がペンギンのいる池に入るシーンが放映されました。当園としては誠に遺憾であり、テレビ局側に厳重に抗議いたしました。今後は取材ロケの受け入れについては、報道側に動物の尊厳を傷つけるような行為がないように厳しく対応してまいります。不快な思いを抱かせてしまったことに深くお詫び申し上げます。何よりも飼育スタッフ、関わった広報スタッフも心苦しく思っておりますということで、事前の打ち合わせではなかったことが本番で起こってで、それに対してまあ動物園側としても、まあ放送内容は本意ではなくて、まあ残念に思ってるっていうまあコメントですね。で、それに対して日本テレビ側がですね、まあその日のうちに謝罪コメントを発表しました。本日3月24日那須動物王国からの中継で、出演者が園内の池に入る場面がありました。動物がいない池に入る可能性があることは事前に打ち合わせしておりましたが、本番ではペンギンのいる池に入ってしまう放送となりました。動物への安全配慮が不足しておりました。改めて那須動物王国及び視聴者の皆様にお詫び申し上げます。今後はより一層動物の安全に配慮し番組制作をしてまいりますということで、まあ、体裁はその謝罪っていうことみたいですが、気になる一文があります。それはですね、これですね、動物がいない池に入る可能性があることは事前に打ち合わせしておりましたが、本番ではペンギンのいる池に入ってしまう放送となりましたっていう。特に日テレ側が一番痛かったのは、この動物がいない池に入る可能性があることは事前に打ち合わせしておりましたがっていう部分。これはどういうことかっていうとですね、その動物園側のコメントのですね、ペンギンビレッジからの中継について、事前打ち合わせになかった状況で、タレントの方がペンギンのいる池に入るシーンが放映されましたっていう、この事前打ち合わせになかった状況でっていう部分に対して、日テレ側は、いや事前に打ち合わせはしてましたよねって、ね、ちょっと反論してるんです。ですのでこの日テレのコメントは謝罪の体での反論です。ただそうなってきますとですね、これ突っ込みどころが多すぎてどれから話していいのか分かんないぐらいなんですけど、自分もこの一文に一番驚かされたんですけど、まず事前に打ち合わせしてたんかいっていうことですよね。今回の件ってこの事前に打ち合わせをしてたのかしてなかったのかってかなり大きく話が変わってきまして、まあ、それが日テレのコメントによると、今回は事前に打ち合わせをしてたっていうことですんで、これはつまりですね、その池に入ることは事前に番組側が決めていて、加藤さんの煽りだったりとか、その春日さんの飛び込みっていうのは、そのスタッフの事前の狙い通り、つまりまあ台本通りにやっただけだったっていうことになってくるわけです。自分は最初にこのニュースを見た時ですね、さすがに今時そのスタッフ側がからですね、池に入れなんていう指示はちょっと考えにくいんで、まあ、加藤さんが勝手に煽り出して、その春日さんがそれに乗せられて飛び込んじゃったのかなっていう流れなのかなと思ったんですね。まあ、実際あれぐらいのやっぱり立場の芸人さんだったら、その台本にないことをいきなり始めちゃって、そのスタッフが止められないっていうことはよくありますんで、まあ、それだったらまあよくある芸人の悪ノリで、スタッフ側にはまあ実際にはそんな責任はない、まあ、仕方ない事故なのかなって思ってたんですけど、そしたらその日テレ側のコメントでですね、そのまさかの事前に打ち合わせをしてたっていうことで、まあ、要は番組側の予定通りだったっていうことが判明したわけですね。ってことはですね、つまりこれって番組側の責任じゃんっていう話なわけで、何堂々と反論してんだってことになってくるわけです。事前に打ち合わせしてましたよねって、何威張ってんだよっていう話になってくるわけです。ピーターラビットとか放送してる場合じゃねえぞと。特にこの動物がいない池に入る可能性があることは事前に打ち合わせをしておりましたが、本番ではペンギンのいる池に入ってしまう放送となりましたっていう
ことはですね、つまり日テレが言いたいポイントは、池に入ること自体は OK で、動物がいない池なら入ることは OK だったけど、本番では動物がいる池に入ってしまったっていう、その動物がいる池かいない池かの部分に対して予定と違ってしまったことに誤ってるわけです。ただですね、あそこに動物がいない池なんてないんですよ。あの池は全部ペンギンの池ですから、まるでその動物がいない池と動物がいる池がその別々にあって、その動物がいない方の池に入る予定だったのが、春日が間違って動物がいる池の方に入ってしまったみたいな言い方ですけど、動物がいない池なんてないんですよ。ペンギンコーナーにある池なので、池のどの部分にもペンギンがいる可能性のある池しかないんです。実際飛び込んだ時にペンギンがいたわけですし、でこれはつまりどういうことかって言いますと、この日テレのコメントはですね、おそらく正確に言うと、ペンギンがいない状況で入る予定だったけど、放送ではペンギンがいる状況で入っちゃったっていう意味かと思われます。なので春日さんはよく見ると2回目以降は池に飛び込む時に餌でペンギンをこう池から外におびき出して、で外に全部いることを確認してから池に飛び込んでました。つまり池にペンギンがいない状況を作ってから飛び込んでたってことですね。おそらくそれが事前の約束だったのかと思います。ですので改めて動物園側のコメントをよく見てみますとですね、ペンギンビレッジからの中継について、事前打ち合わせになかった状況でっていう状況って書いてます。つまり動物園側が言いたかったのは、その事前打ち合わせではペンギンがいない状況で入る可能性があることは聞いてましたけど、事前打ち合わせにはなかったペンギンがいる状況で入られてしまったって言ってるのではないかなと思われます。しかもまさかあんな勢いで全身で飛び込まれるとは思ってなかったのでしょう。つまり当然その動物園側は何も間違ったことは言ってないわけで、それに対して何事前に打ち合わせしてましたよねってずれまくった反論してんだよって話で、しかももっと言ってしまえばペンギンがいるとかいないとかそんな問題じゃなくてですね、そもそもペンギンの池に飛び込ませるっていう発想が狂ってますよね。面白くもない上にリスクしかないですから、餌やり体験とか言いながら散々煽ってでかいおっさんを3回池に飛び込ませて、それをスタジオで見てるワイプ連中も手を叩いて爆笑してて、こいつらなんか全員気が狂うウイルスかなんかに感染しちゃったのかなとすら思えるほどでした。もしこれが海外ドラマの冒頭の場面でしたら、あ、このドラマは何らかの理由で人類の気が狂っていく物語なんだなって思うところだと思います。スシローペロペロなんて可愛いもんです。まず本来ですね、テレビで動物を扱うっていうのはこれ非常に難しいんですね。最新の注意はもう当たり前で、それでも絶対に迷惑はかかるものなんです。そもそも餌やり体験の時点で迷惑なんですよ。本来餌の時間だったりとか量とかって、まあ全部決まってますので、もちろん動物園側が問題ないように調整して撮影に臨んでるとは思うんですけど、それでもどうしても普段とは違ってくるんで、動物にとってはちょっとしたことでもストレスになる可能性があります。テレビの撮影なんて人間でもストレスがかかるのに、動物に与えるストレスは大変なものです。例えば撮影の都合で なんかちょっと近くで動物を撮影したいっていう時とかに、コントロールするために餌で釣ったりとかするわけですよ。まあ、それでも普段と違うから迷惑をかけてるわけですね。あと、まあ、分かりやすく同じ日テレで言うと、まあ、とあるその動物番組でその保護猫を助ける企画とか毎週のようにやってますけど、まあ、ああいうのとかでもその本来は例えばその保護猫が家に来たら、まあ、最初の数日はその猫をケージの中に入れてですね、まあま、こう周りから見えないように環境に慣れるまではその布で全部そのケージを隠しておかないといけないんですね。でちょっとずつまあ外に出したりして慣れさせていくわけなんですけど、そのまあ番組ではもう初日から全開放なわけですよ。なぜなら布でケージを隠してしまうと外からカメラで撮影ができないのと、あとはその預かってる家族と猫の絡みの場面とかも撮れなくなっちゃうからです。完全にテレビの都合なわけですね。なので当然猫はケージに閉じこもってなんかずっと怯えて一歩も動けない状態が続くと、こういうのも番組の演出上絶対に必要なんです。保護猫が家に来ていきなり堂々とされたら困るわけです。物語にならないと、こう ビフォーアフターが必要なので、ストーリー上最初は絶対に怯えてなきゃいけないんです。で最後の最後にようやく慣れてめでたしめでたしっていう 100% これ以外にないんですよ。なのでその VTR を見てワイプで怯えてるんだって、それを怯えさせて撮ってんだから当たり前だろっていう話です。ちなみになので、あの番組は動物好きのスタッフはみんなやめてますっていう感じで、これは別にその番組に限らずですね、その動物系の番組だったらもう必ずどの番組でも起こりうる問題ですね。しかも大抵はそういう番組って、まあ、その動物のためにいいことしてる感をまあ出してることが多いわけなんですけど、まあ、実際はその撮影してる時点でも絶対に迷惑がかかってるんで、もう本当に動物のためを思ってたら動物番組なんて作れませんから、やっぱりそこにどうしても矛盾は生じるんですよね。今回はそんな感じですね。スッキリペンギン池飛び込みの件という話をさせていただきました。ありがとうございました。